指摘するポイントは多分めちゃめちゃあったと思う。本当に完璧なパフォーマンスを求めるっていう意味においての指摘であれば、やっぱりつくところはたくさんあるよなとは思うんですけど、多分さくらちゃんはそのことをおっしゃってるのかな。高評価ボタンとチャンネル登録もぜひぜひよろしくお願いします。リアルタイムでこちらのステージを見てた人と追っかけで見た人、もしくは SNS で断片的に見た人っていう風に分かれるのかなっていう風には思っていまして、で、SNS、先ほどもいろんなキーワード、ルセラ、コーチェラとか、ルセラフィム、コーチェラとか、あとは英語で入れたりとかしながらこう検索していくと、海外の人のコメントだったりとかも見受けられる部分もありまして、賛否両論というよりかは、P のボリュームが結構大きくなってきてるような気もするっていうところもあったりとか、あとはその P の中で、ライブの内容の話から K-POP っていうカルチャーについてのお話だったりとか、そのカルチャーとして見た時にこのクオリティはどうなんだっていう厳しいご意見もあったりとかで、一つ一つ見ていく中で全ての意見、もちろん誹謗中傷は抜きにですけども、あらゆる意見をこう見ていく中で理解できる部分はどの方の意見にもやっぱりあるなというふうに思ったんですよね。っていうことはやっぱり皆さんがそのパフォーマンスを見た結果どう思ったのかっていう意見がおそらく今 SNS にはたくさん出てるんだろうな。状況とか、考え方とかいろいろありますけども、まず一つはやっぱり最初の方に戻る、どのタイミングで見ていたのかっていうところで大きく意見が変わってくるというか、僕はリアルタイムで見ていたからこそすごいって思えてたというか、結論としては僕いろいろ見た結果ですね。何週も見ていろんな人の意見見て、なるほどそうか、そういう意見もあるのかとか、やっぱ K-POP っていうそのカルチャー、その築いてきた歌もダンスも完璧を目指す、それこそが K-POP のプライドであるじゃないですけれども、そういう風にして国を挙げて培ってきたカルチャーであるっていう、そこに対するプライドっていうものは、誇りっていうものは僕すごくその通りだなっていう風に思った部分でもあるんですよね。でそういうのを見て聞いて、なるほどと、それは一理あると、そういう風に思う方がいるのもそれはそうだなと思ったんですよ。じゃああのパフォーマンスはやっぱり良くなかったのかって言われると、僕の中ではやっぱりすごく良かった。何度思い返しても、そして何度振り返ってみても良かった、素晴らしかった。でなんでだろうなって思ったんですけども、やっぱり一つは僕たち僕たちというか、僕はリアルタイムで配信を見ていて、今まさにこの時間に向こうのアメリカのコーチェラという地でステージに立ってやってるんだっていう緊張感というか、ドキドキ感というか、そういうライブ感みたいなものを間接的にですけども、映像越しに間接的にですけれども、そういったものもセットで味わいながら見ていたからこそ、で途中で何かが挟まるとか、ちょっとこう広告が出てくるとか他のツイートを見たりとかっていうことなく、もう全部をそこにこう集中してたんですよね。っていう見方をしていた僕としては、最初から最後まで見て、うわすごいなって思った自分の気持ちが正直な感想だなっていうふうに思ったんですよね。なのでアラさんいろいろこう批判というかね、 SNS の意見とかいろいろ出てますけど、アラさんどう思いますかっていう、ご質問に対しての個人的な見解としては、僕はやっぱりあのステージは良かったなって思ってる人です。結論。逆にオンタイムで見てない、生配信でリアルタイムで見てなくて SNS で流れてきたものを見た人か、遅れて追っかけで見た人かで、そのあたりの臨場感の部分だったりとかはちょっと変わってくるのかなっていうふうに思ったんですよ。少しだからハイな状態ですよね、こっちもドキドキするみたいな、うわー頑張れみたいな、出てきた、うわーっていう、うわすごいじゃんっていう、今この時間でみたいな、エキサイティングな気持ちは多分ないから、逆に言うとすごく冷静に
スキルの面だったりとか、パフォーマンスのクオリティっていう部分に目が行く環境でもあったのかなってちょっと思うんですよ。そこはそこは多分意見が食い違うじゃないですけども、どっちの意見も出てることはそこなのかなって思ってて、でおそらくリアルタイムで見てる人よりも追っかけで見たりとか、あとは SNS で断片的に見たりとかっていう人の方が数的には多いんじゃないかなっていうか、指摘するポイントは多分めちゃめちゃあったと思う。本当に完璧なパフォーマンスを求めるっていう意味においての指摘であれば、やっぱりつくところはたくさんあるよなとは思うんですけど、でもそういうのを凌駕するものすごい大きなものを味わってたんですよね、オンタイムの時で。それをおそらくルセラフィムさんたちも感じてたんじゃないかなっていう風に思っていて、でさくらちゃんの投稿を読んだ時に、多分さくらちゃんはそのことをおっしゃってるのかなっていう風に思った部分が僕の個人的な解釈です。これが合ってるかどうかも分かんないんですけど、あの瞬間、あの時間の感覚って、あの時間でしか味わえないものあると思うんだよねっていうことを多分おっしゃってるんじゃないかなと思ってて、僕もそれすごく感じたんですよ。そう今ちょっとコメント欄であったんですけど、もう一回冷静になってみたら、確かに音程とかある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 いやのぶといじゃんとかって言われてみればそうだし、歌っていうよりか音って言われたらそうだし、でもリアルタイムで見てた時はそれが最高だったんですよ。もうすごくって、それがで、あれはリアルタイムの時にしか多分感じることができない高揚感というか、あの時間はもう忘れられないぐらいすごく濃厚で感動的な40分間だったんですよね。でそれは嘘じゃないというか、それは事実なんですよ、そこは。ただでも魔法の時間というか、その時間を過ぎてしまうとシンデレラじゃないですけれども、冷静になんでしょう、周りも日常になってるし、あの時って非日常なのでもうアメリカにいるような気持ちで見れるというか、でも追っかけで見る時とかってちょっとソファーに腰掛けながらとか、ながらな雰囲気で見れるじゃないですか。片手間でも見れるじゃないですか。だからこの集中力と緊張感、ドキドキ感はないんですよ、もうそこには。っていう中でこうやってパッて見ると、逆にその画面の中でルセラちゃんたちがテンションでいることにもしかしたら違和感を覚えるかもしれない。なぜかというと、こちらと向こうのテンション感が全然違うから。なんでこんなに腹から声出してんだっていう風な意見にそれはなるよなっていうのもちょっと感じて、でもそれはしょうがないよねっていう、もう時間がずれてるからっていうところはあるんじゃないかなって思いました、僕の中で。ただもちろんその時間が過ぎても追っかけで見た時に、遅れて見てもいやすごいねって感動できるクオリティにしようよっていうのは、それはその通りだと思う。それはその通りだと思います。あとは20日のパフォーマンスで見返すことですね。全てを。いやでもすごく僕はまたチャンスだなって思ったのは、20日で見返せばいいんですよ。20日のパフォーマンスでいろいろあったけど、いろいろ言われたけど、もう一回挽回するまたチャンスがあるわけじゃないですか。これでかいですよ。アーティストはもう最終的には作品でドン、もう見せつけてほしいですね。もちろんいやめちゃめちゃ怖いかもしれないですけど、立ち向かっていってほしいというか、僕はもう一回リアルタイムで絶対に見ますし、私僕これは別にルセラフィムさんに直に届くわけではないのであれですけども、マジで本当に良かったですよ。皆さんのなんだろうな、気持ちの部分ですね。人としてのあとはその人生みたいなものとかもろもろ含めてですけど、
ものすごい奥底から出てましたよマジで。だからすごいかっこよかったです。僕はすごく良かったと思いました。